松市北区細江町にあるテクニカルサポートという会社、物を測る機械を作っているところです。何をする機械ですか？物の柔らかさを測る装置になります。柔らかさを測るんですね。業界初だと。お、業界初なんだ。元気に市場を渡り。ご覧のスポンサーの提供でお送りします。それで業界初のこの機械、ボールを物に押し当てて柔らかさを測ります。ほぼハム？ハムと同じ硬さに。でこの数字がこれで柔らかさが出るんですね。はい、同じように測定します。ほぼトマトと同じ、はい、459、さっき300いくつですけど、これは、はい、少し硬くなりました。少し硬くなりましたか。ちょっと私どうしてもやっていただきたいことがあってこのお腹この辺いってみましょうか。はい、ボールがつついてる。さっき300と400でしたけど、今 3.1 ですか。 3.1 です。これは何ですか？ゼリーと豆腐の間の柔らかさです。相当柔らかいです。ゼリーと豆腐の間だそうです。もっと硬くしなくちゃいけません。業界初の柔らかさを測る機械、はい、これどんな利用ができそうですか？食品、医療、美容、いろんな分野で使っていただけると思っています。画期的ですが、何に利用するかはこれからの課題です。物を測る機械の専門メーカーテクニカルサポートは社員50人の会社です。この会社もリーマンショックによる世界的不況に襲われました。だいたい売上で 75% 減です。まあ、うちはですね、もう人員整理も賃金カットもしないということで、安心して働いてほしいということで、まあ、従業員の皆さんに伝えてですね、働いてもらうことにしました。仕事がなくなったため開発に力を入れました。その製品が今の稼ぎ頭になりました。商品としての強みは何ですか？50人足らずの会社ですから、非常に物は安くできます。に対して性能はですね、大手さんのそれと遜色のないものができますので、まあ、そういった意味で、これから先どんどん採用がねしてくれるんじゃないかと思っています。会社始まって以来の不況を人を大切にすることで乗り越えました。テクニカルサポートは今最高の売上を記録しています。ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。